皆さんこんばんは、ゆかです。はい、明日東前鶴の方に、ちょっと遠出しようかなと思ってるんですけれども、今日金曜日なので、今日の夜からもう出発して、で車中泊して、で朝から観光っていう感じでしようかなと思ってて、今からは、車中泊に持っていく準備物を動画にしたいと思います。涼しくなってきたので、真夏以外は私たち結構車中泊よくしてるんですけど、だいぶ過ごしやすくなってきたので、そろそろ車中泊したいなと思って、ちょっとお出かけしようかなと思ってます。で、大体いつも車中泊するときは、金曜日仕事終わりに出発するんですけど、仕事終わりに、家帰ってきて、夜ご飯も家で済ませて、もうお風呂も家で済ませます。で、もうあと寝るだけの状態にして出発して、で、車中泊で一晩過ごして、で朝から観光っていう感じになります。今日もそんな感じですね。持っていくもの準備したいと思いますので、本日も最後まで動画ご覧ください。まずですね、ちょっと細かいものから先に紹介しようかなと思うんですけど、ちなみに最初に言っておくんですけど、私たち、車中泊はよくするけど、そんなにもう車で生活してますっていうわけじゃないので、そんなにこう別に車中泊マスターではないので、ガチで車中泊したい方はもっと他に車中泊 YouTuber さんがいらっしゃいますので、初心者向けで見てってくださいね。はい、まずこちらなんですが、観光をするのでこれは絶対必要なんですけど、これカメラバッグですね。よいしょ。こんな感じでカメラ本体と今レンズと、あと自撮り棒が入っています。ポケットに予備の SD カードと、データを読み込むためのものですね。これ実は、2日前ぐらいに買いました、はい、カメラバッグずっと欲しいなと思ってたので、これ持っていきます。あとモバイル系で、これ、モバイルバッテリーが入ってます。今回は1泊だけなので、携帯とか充電するときには、これだけあれば十分かなっていう感じです。はい、あとこの中に絆創膏とか、あとはね、よいしょ、あと痛み止めとか入ってます。これモバイルバッテリーと、あとは普通に宿泊するのと同じような感じの荷物なんですけど、スキンケアポーチです。これ無印のトラベル用の歯磨き粉と歯ブラシついてます。歯ブラシ折りたたみです。はい、あとは化粧水とか乳液とかヘアブラシとか、全部無印です。とあとは化粧ポーチです。一応一通りのメイクができる用の、化粧品が入ってます。とあとはエコバッグ、これは旅行に行くので、お土産が欲しかった時とか何か入れるのに使えるかなと思って一応持ってってます。とあとはこの紙袋の中には食材が入ってます。お菓子、とあとは明日の朝のパンと、私が好きなやつです。で、なおくんはね、いつもこの黒コッペ食べてます。その走ってる間に買うとどうしてもコンビニとかになっちゃうんですけど、コンビニは結構ね割高なので、もう今日のうちにスーパーに行って買ってきました。安いところでね。はい、で、こまごましたものをこの買い物かごに一応入れて持ってってます。
そう、あの下着なんですけど、下着はもう今日お風呂に入って今日着替えるので、あの特に持ってってないです、新しい下着は。はい、一泊の時はね。あとはこれ明日の服ですね。なるべく荷物を減らすためにラフな格好であれば、もう今日の夜に着替えておいて、そのままあの車の中でその明日の服の状態で寝ます。例えばズボンだけちょっときつくて寝にくいわっていうことであれば、下だけいつも使ってるパジャマに着替えて、上はもうあの明日の服で着替えて、そのまま車中泊で寝たりすることもありますが、多分明日の服装はそんなに苦しくない服なので、もう多分そのまま寝ると思います。よいしょ。あとはちょっとだんだん大きいものになってくるんですけれども、枕ですね。はい、これはもういつも使ってるやつをもうそのまま持っていきます。これは1人1個ずつなので2つ持ってきます。はい、次毛布ですね。これもちょっと最近寒くなってきて、毛布は必要かなと思って持っていきます。これ2枚持っていくんですけど、まあ、マットレスの上に1枚毛布で、上から着るように毛布、あの寝る時に毛布で挟む感じ、あの人をねなので2枚持っていきます。これもいつも使ってるやつで、上に着るのが毛布だけじゃちょっと寒いので、これ掛け布団ですね。これもいつも使ってるやつ、これを2人で1枚使います。よいしょ。はいはい、よっこいしょ。マットレスです。はい、こんな感じの三つ折りになってるちょっと薄めのマットレス。このマットレスはニトリやったかな、まあ低反発とかそういうわけじゃなくて普通のマットレスですあのなるべく軽いやつを選びました。はい、このマットレスはいつも普段使ってるわけじゃなくって、これは車中泊用の、マットレスです。はい、そんなもんかな、こんな感じかな。あとはこれをあのナオ君帰ってきてから車に積み込みたいと思うので、あのそれも動画にしていきますので、一旦ナオ君の帰りを待ちたいと思います。はい、じゃあまた後ほどごめんなさい、これで全然荷物 OK とかって言ってたけど、全然 OK じゃなかったです。まだまだ全然荷物足りなかったですはい、すいません。はい、忘れてました、タオル必要です。今回は、まあ、夜出発して、で明日の夕方ぐらいには帰ってくるので、家以外では入浴することはないんですけれども、一応まあ朝歯磨いたり、あとは顔洗ったりするときに必要なタオル1人1枚と、あと予備のタオルで合計3枚ぐらいいつも持ってってます。とあとは大事なもの忘れてました。はい、ランタンです車中泊っぽい荷物になりますが、これランタンなんですけれども、これあのダイソーで売ってて、あれいくらやったかな、ダイソーやけど100円商品じゃなかったです、500円ぐらいやったかな。これ意外と明るくって、あ、ほんでね、このこんな感じでホワホワな光ができるんです。これ、まあ、この状態にするとあんまり明るくないんですけど、これ切り替えができて、はい、こんな感じでこういう白い光にもできるんです。この白いライトがすごい明るくて、これすごくあの車中泊の時には便利です。これもできます。よいしょ。はい、とあとはこれ、折りたたみテーブルですね。これ IKEA で買ったやつなんですけど、夜ビール飲んだり、あのお菓子食べたり、あとはナオ君がコンタクトなのでコンタクト外したりつけたりするときにテーブルが必要なので、この折りたたみテーブル持ってきます。軽いので持っていきやすいです。まだあるんです、はい、あとは水筒ですね。
水筒いつも2つ持ってってるんですけど、今ちょっと仕事でなおくんが使ってて、今1つしかないので、1つだけ紹介するんですけど、水筒2本持っていく理由は、1つはお水を入れて持っていきます。お水は寝る前と朝起きた時に歯磨きをするんですけど、それで歯磨きする時とかに水を使います。でもう1本はコーヒーを入れて持ってってます。まあ外で買うとね高いので、うちでもう入れて持ってってるんですけど、朝はねパン派なので、パンとコーヒーが必ず必要っていうことでコーヒー持ってってます。はい、本当に以上だと思いますが、何かあればまた紹介します。一旦じゃあ直くんの帰りを待ちたいと思います。はい、はい、今夜ご飯食べ終わった後でお風呂沸かしてる間に荷物全部車に積みたいと思います。車中泊する車はウィッシュです。ウィッシュです。ビッシュです。これがねシート倒すとね、ここがねフラットになるんですよ。ちょっと手際が悪いよ。いいね。なんでここにあるでしょ。ああ。そしてこれはなおくんが手作りした、これなんて言ったらいい、平らにするやつ。マットでしょ。マット。クッション入ってんの？クッション入ってない。これはパズルマットやね。このここがねボコボコしててねちょっと痛いんで平らにします。なんか完璧とかってやってたけど、まだありましたよ。全然完璧じゃない。全然完璧じゃない。じゃじゃーん。ナンプラで作った、これ窓とかにこうはめ込む目隠しです。プライベート確保するためにね。これ車中泊では絶対必要なものなので、これ詰め込みます。忘れてんじゃん。こんな感じ。サンシェード代わりよ。サンシェードじゃないけど、なんか目隠し。デニムの生地がたまたま余ってたんで、これは手作りです。はい、こんな感じです。はい。じゃあお風呂入りましょうか。はい。
今何時？あれ関係ない。あ、奥。8時40分。水後ろ行った。はい。これで忘れ物ないと思うので、京都の伊根の方まで今から向かいたいと思います。じゃあぼちぼち行きましょうか。ただいまの時刻12時37分ってことで4時間かかって到着しました。高速でシューってまっすぐ行こうかなと思ったら、なんか途中で高速通行止めになってて、しばらくずっと下道で来たので、ちょっとだいぶ時間がかかってしまいましたが、家出た時間から4時間かかって伊根の道の駅に到着しました。ちなみに途中でじゃがりこ食べちゃったのでもうないです。このね、キムチ韓国海苔風味は美味しかったです。これはぜひ買いです。じゃあちょっと今からちょっと車中泊の準備したいと思うので、はい、トイレ行く、とりあえず。はい、はい、では、また明日、舞鶴観光しますので、また次の動画で観光しているところを動画あげますので、見てください。眠い。疲れ。目が見えない。最後は？じゃあ、本日も動画見ていただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。さよなら。いいじゃん、いいじゃん。